今私が立っているのはインターメディアテックという新しく丸の内にできた施設の玄関口であります。丸の内というと東京駅があり、日本の交通の要衝であると同時に日本という国の顔場になるという地域であります。ここに今JP タワーというのが新たに作られる、その2階と3階部にインターメディアテックができました。この施設は日本郵政グループと東京大学総合研究博物館が連携し、新たにこの丸の内に設立した文化施設でありまして、さまざまな意味でこれまでにないミュージアムの活動を実践する場となりつつあります。インターメディアテックという名前はあまり馴染みのない言葉かもしれませんけれども、インターという言葉とメディアという言葉をつなげて作った造語でありまして、メディア、すなわちさまざまな表現メディアが行き交う場所という意味の言葉であります。さまざまなメディアというのは、私たち東京大学総合研究博物館の場合にはサイエンス、学術を実践している教育研究機関でございますので、そこにこれまで東京大学として経験のない、例えば演劇や映画や音楽や写真やアート、そうしたものを迎え入れ、新たな活動の拠点にしたいというのが私たちの狙いです。で、この施設に足を踏み入れた方はおそらくびっくりなさるんじゃないかなというふうに思います。それはなぜかというと、これまでのミュージアムというのはそれぞれ自然史であるとか美術であるとか、あるいは歴史であるとか、そういうものに特化されていたわけでありますけれども、この文化施設ではそうしたものを分け隔てすることなく、またカテゴリーを分けることなく、一つに総合して見せるという場であるからです。それと同時に、そもそもミュージアムというのは普段私たちが日常生活の中で見ないものが見られる場所というところでありまして、驚きや感動にあふれている場所であったはずです。それがどうでしょう。今日のミュージアムというのは随分日常化、均質化してしまって驚くことがあまりなくなっている。で、私たちはこのインターメディアテックの中に、東京大学が135年以上の歴史の中で蓄積してきた珍しいもの、驚異的なもの、今私の後ろに少しご覧いただけるかと思いますけれども、全長8メートルの巨大なワニの骨格標本が壁にかかっています。あるいは今私のこの左側すぐ脇にある、これは象鳥エピオメニスという、すでに死滅した動物の鳥類の卵でありますけれども、こうした普段目にすることのない希少な学術標本がこのインターメディアテックの中にはあちこちに並べられています。で、そういうものを21世紀のデザインというものを持って新しい切り口を持って見せる施設として、このインターメディアテックが丸の内に誕生したわけです。まあ、都会のオアシスとして、あるいは子どもたちを招き入れ、そこで普段見ることのできないものを見せられるフリースペースとして、この施設が今後一般の社会の方々に支援されていくように、私たちもまた全力